間のトラブルが多い方のマッサージをしていきましょう。まず右手で拳を作ります。人差し指で足の親指の爪の付け根から対象まで流します。これを3回行います。対象は親指と人差し指の骨の間のくぼみにあります。3回流したらニコッと笑顔でゆっくり息を吸って、息を吐きながら対象を指圧していきます。1、2、3、これを3回行い、反対側の足も同じように行いましょう。